回放送した演技力女王決定戦、ガールズたちの奮闘ぶりが面白かったので2週に分けて放送することになりました。今回はその後編です。人々が寝静まる中、この番組は始まる。こんな時間だからこそ出演する情緒あるアイドルたちを優しく見送る男がいた。そう、ここはアイドルたちの始発駅。さあ続いて誰？はい。よっしゃ、恋愛、あ、桃子、桃子行こう。はい、桃子、伝えたいこと。伝えたいこと。何を伝えたいこと。さあ行きましょう。伝えたいことです。よーい。おばあちゃん、おばあちゃんが天国に行っちゃってからもう5年が経つね。私今でもずっと後悔してるの。おばあちゃんになんで会いに行かなかったんだろうって、もっといっぱい聞きたいこともあったのに、どうしてあの時意地張っちゃってたんだろうって。すごいすごい早いですね。早い。もうすごいですね。すごい。もうこれ以上話すとおばあちゃん出てきちゃうから。はいはいはい。はい、すいません。魔法の言葉でお悩み解決。電話占いマヒナ、最強の鑑定士。番組3代目のご意見番も務めます。おばあちゃん、おばあちゃん子やった。もうは。なあ、おばあちゃん。どういうおばあちゃんやった。すごく優しくて、なんかみんながももうちっちゃい時声優になりたいとか思ってて、でもそんな無理だよとか言う中で、おばあちゃんだけはももちゃんは本当にやりたいことをやりなさいって、好きなことをしなさいって言ってくれて、後押ししてくれたんやな、おばあちゃんが。そうなんです。綺麗な涙やな、ももも。これや。何や、汚い親子は。それでは採点お願いします。どうぞ。おう、いいんですか。お、満点。10点満点。すげえ、満点。満点でございます。すごい、これすごいやんか。ミラ、これは、まあ、これは多分本当の話なのかなって思っちゃうぐらい真剣に見ちゃいました。なあ、さあ続いてはいきます。はい、どうぞ。これはどっかじゃ。はい、うん、さあ長年使っていたお気に入りのものを失ってしまう。なくしてしまう。さあ行きましょう。よーい、アクション。あれ、いや、ここで着替えたから絶対ここにあるはずなんだけどな。ねえみんな、あのさ、私のいつもつけてる時計覚えてる？時計見なかった？ああ、そうだよね、ちょっとごめん、ちょっと探してみるわ。ねえ、あのさ、ちょっとさ、お願いなんだけどさ、ちょっとみんなも探してくれない？一緒に。ちょっとごめん。ちょっとごめんなさい。実際の話で、あのお母さんとお父さんに誕生日でもらった時計をずっと4年くらいつけてたんですよ。で、控え室でなくしちゃって、で、結構30分くらい探したんですけど、なくて、で、その時をちょっと思い出そうと思ったんですけど、それが泣いたの？泣いてない。そうなるよな。ということで合計8点でした。いや、面白すぎましたね。なんかこれは違う方向行ってませんか？聞かれました。マヨバカガールズトーク、イエーイ。はい、
い、早速なんですけど何か私に聞いてみたいこととかあったりしますか？はい、私聞きたいことがあります、はい、自分に自信を持つことができなくて、はい、いつもこういろいろ悩んでてしまったりとかするんですけど、どうしたらこう自分に自信を持つことができるようになりますか？でも私は全然ないんですよ自信、本当にないんですけど、なんかステージ立った時、ライブ主にライブメインに活動してるんですけど、はい、やっぱステージ立った時はどんなに自信なくても自信あるように見せたり、あとはちょっと間違えちゃったりとか、やっぱ振りとか間違えちゃったりしても、もう間違えてませんよ感でやるっていうのをもう意識して、なんかそうするとなんかステージ上だけでは自信が持てるので、もうなんか自分を信じること、ね、自分を信じること、はい、はい、もう何も気にしないでやる、気にしないで、ちょっとアドバイスになったか分かんないんですけどいやでも自分を信じてやっていきたいと思います、はい、頑張ってください、ありがとうございます、はい、ということでこんな感じで番組やっています。山部美恵 MC、 未来のガールズを育成する番組マヨバカ学園、マシュバラにて月3回生放送でやってます。ぜひ皆さん見てね。シアラーの金運担当水木彩音です。今日はみんなに幸せを届ける幸運の目玉リレーを披露しちゃいます。いきますよ、よいしょよいしょ、幸せ届け、よいしょよいしょ、みんなに届け。はい、これでみんなに幸せが届きました。ラッキー、マヨバカまだまだ続くよ。3人か、アイス行こう、はい、あ、やっとこい、新幹線行きます。新幹線泣けんの、新幹線泣ける、よーい、アクション。字で使えあったんす、なんそんな好きなのグリーンピースが、そうでもないかそうでもないんかいな、なあ、いやもうすごいな、早い、違うんですよ、もう笑かそうとしなくていいんですよ、泣き落としちゃった、もう本当にいいですか、はい、それでは採点お願いします、どうぞ。お豆よ、お豆、ねえ、2点4点4点、はい、合計10点でした。いやー本当に結局、うん、いやそうですよ、だから最初の鼻歌はもう狂っているあれがもうずっと耳から離れなくてなんか聞いたことあるな、それはもうそれはほとんど気づいてましたあと残ってんのは、はい、もうええやろ、ミランデ、ワンツートップですからね、まあ一応そうか、せっかくなんで、だからな、じゃあ武蔵くんからいこう、はい、お願いします、武蔵くん、はい、よーアクション。ただいま武蔵くん、ただいま武蔵くん、今日ね梨が売ってたから買ってきたよ、食べる武蔵くん、え、武蔵くん、え、武蔵くん、むーちゃん、え、
え、むーちゃん、なんで、なんで、ちょっと待って、なんで、何が武蔵くんなのか、もう生き物のサイズ的にはもうカメですよ。緑ガメでしょ。ウサギです。え、ウサギです。ウサギ、はい、なかった。もうだってそんなウサギが死んだらもうすぐ泣くやろ。そんな可愛がってたんやったらもう、はい、あとなんかもうただいまが嫌だった。ちょっと嫌だったあれ。もう最初からダメってことですね。はい、それでは採点をお願いします。どうぞ。ほらみんな嫌だった、はい、2点、2点、3点、2点、ね、7点でした。計算しないですすぐ計算できるやろ。さあ鬼塚が最低点を叩き出しました。あのベイヤンに負けましたよ。本当だ。あのパンツを探しているベイヤンに。アモルの占い処方箋、魔法の言葉でお悩み解決。はい、ハリスさんね、今日はどういうご相談ですか。はい、なんか昔の、はい、結構昔のことをふっとした時に思い出して、うん、なんか一人であってなんかフラッシュバックみたいに、あ、恥ずかしいってなったり、うん、なんかごめんなさいって言葉にして言っちゃったりとかして、うんうん、結構周りの人に今誰に謝ったのとか言われることあるんですよ。なのでそういうのどうしたら治るかなって思っていて、うんうんうん、その過去っていうものは実際変わりません、はい、やったことっていうのは変わらないんだけれども、それをあの自分で捉えることを変えることはできるんですよ、うん、その例えば小学生の頃、中学生の頃の話だったとするじゃない、はい、うん、その時の自分になんでそんなに恥ずかしかったのかっていうのを見てあげる、聞いてあげるんです。うん、大人になってるからその子供の頃のハリスさんっていうのをちょっと上から見てあげることってできるよね。お母さんになった気持ちとかお姉さんになった気持ちでそのハリスさんを見てあげる、はい、ハリヒちゃん。なるほど。でもね、あの今全部自分をダメダメなものっていうのかな、うん、でなんか自分を責めてたりとか、相手がこう言ったら辛いんじゃないかとか、うん、悲しむんじゃないかとかっていう方を見ちゃってる。そうすると自分の感情はないものにしちゃってる。あ、結構あります、うん、だからあの相手の感情も大事だけれども、うん、まず自分の感情が先、うん、うん、自分の中から感情を出した方があのお仕事にもすごくつながっていくんじゃないかなっていう、はい、うん、あの役者さんとしてね、そうですね、自分の感情がどういうものがあるのかっていうのを分かっていくってこと、うん、うん、まあ、つながっていくと思いますよ。わかりました。はい、じゃあその内容で、はい、書いていきます。それではあの春日さんと同じようなお悩みの視聴者の皆様にも処方箋を出したいと思います。自分の内面の感情を知ることが感性を磨き仕事につながる道へと入っていく。お大事にしてください。ありがとうございます。さあラストです。はい、はい、行きましょう。行きます。頼むで。頑張ります。このままやったらアリス独占やからな。はい、本当にブルナッチいけんのか。はい、やります。趣旨が違ってんだよお前ら。いいか、うん、もう笑いたいんじゃないんだよこっちは。泣きたい。そう、泣きたいんだよ、はい、笑って泣きたいわけじゃないんだよ。お前らの泣く演技を見て泣きたいんだよ。はい、同じ気持ちで泣きたいんだよ。やれんのか。やります。やれんのか。やります。お前バカにしてるだろそれ。本気です。やれんのか。やります。お前すげえなこの距離で見る。やめてください。テレビには映らなくていいものだってあるんです。
そこ俺かぶるやろ。よい、アクション。アメンボは買えない。待ってください。はい、もう一回いいですか。ちょっと頭が痛くなっちゃった。はい、大丈夫、やります。いける、本当。はい、いや、もうやんなくてもいいんだよ。やります。やんなくてもいいんだよ。やらせてください。やれんのか、お前。本当にやります。お前がふざけたらできないんだよ、こういうの。やります。お前この距離で見るとすげえな。やります。一回アンドゥの前立ってるよ。お前いける、いけるって言うてこい、アンドゥに。頑張ります。すごいっすね。すごいんです。すごいやろ。この距離で見ると。いくぞ。はい、よーい、スタート。アメンボ赤いなあいうえお、柿の木栗の木かきくけこ。うん、今日も声の調子バッチリ。本番まで残り1ヶ月、みんな気合入れてけよ。あ、そうそう、部長から。ここのセリフこうした方がいいって。うんうん、じゃあ今日はそういう感じでやってみようか。じゃあみんな立ち位置ついて。うん、オッケー。あ、部長おはようございます。今ちょうど部長の話してたんですよ。何の話か分かりますか。あれ、なんか部長いつもと様子違います。なんかあったんですか。え、演劇部辞める、どうして、転勤。そんな急すぎます。だって本番まで1ヶ月ですよ。第一、部長主役じゃないですか。私たちどうするんですか。私が主役ですか。幸せせなあかんということはもう働かないか。でも演劇だけじゃお金が入ってこない、なかなか難しい。だからもうサラリーマンやりながら演劇部、大体演劇部の時に転勤やろう。そうやったりな、お父さんが転勤して、お父さんがその人のお父さんが転勤したんだ。一緒に行かなきゃいけ
から、あの転校別の学校行っちゃうみたいな。ああそれでか、それでいなくなっちゃうな。でも最終的にお前を、はい、私が主役。それまでめっちゃ溜めてましたからね、魔王。ちょっと笑って。やばかったな、みんな、これ。やばかったです。なんかもういろんなストーリーがあったんですけど。すごい笑わせていただいて。ガノやばかったな。なんか企画とはちょっと趣旨が違いますけど、楽しませてもらったって思いました。よかったです。いやすごかったな。あるある、すごかった。なんかみんな迫真の演技で素晴らしかった。何を見せられてるんやろ、ね、ずっと。さあこれで全員の泣き演技が終了しました。ここで得点を振り返りましょう。なんと河津桃子が満点でございます。ねえ、おばあちゃんの、うん、ねおばあちゃんに本当は伝えたいことがあった、あれが本当の泣き演技ですよね。先生、印象残った演技ありました？いやもう泣き演技ですか、そちらですか、どっちでもいいです。でも私結構個人的にはホタテさんの演技も好きだったんです。嬉しい。あれは腹立った。ボリューム盛りだくさんでしたね、素晴らしかったですね。いやもう本当にアリスのね、はい、もう本当にもう独壇場だ、独壇場かと思いきや、うん、やっぱり盛り上げてきましたよね。さすがですね、ルナッチは。ありがとうございます。さあ、アンデの皆さん、今度こんな回ですいませんじゃん、本当に。ありがとうございます。いやもうどっていかがでしたか？ルシャから聞こうかじゃあ、ルシャ。いやめっちゃ楽しかったですね、なんだかんだ。なんか泣きというより、なんか一回笑わせてもらったなっていう。どんな感じ？本当に僕は好きですね。ね、回どうでしたか？いやお笑い大好きなの。芸人さんちゃうよ。アイドル。アイドルよ一応。アイドル。さあそんなアンドゥさんからお知らせがございます。はい。11月6日に、サードシングル安藤のガンギマ乙女。今宵ガンギマスカレードというですね、社会不適合な曲が出ます。すごいな。はい。で来年の1月から、札幌名阪東京都ワンマンツアー初めて回らせていただきます。ツアーファイナルが1月23日高田馬場エリアというところで、行われますのでぜひお越しください。すごい。はい、ということでアンデの皆さんどうもありがとうございました。ありがとうございました。薄毛芸人界のトップを目指せ、ザ・トップケンプレックス芸人グランプリ。ケンプレックス芸人たちがトップを目指し1年かけて競い合うネタバトル。優勝賞金50万円。特別賞は来年のコーナー MC と植毛手術をゲット。栄光を手にするのは誰だ。今回は新宿カウボーイさんです。どうぞ。いやーどうも皆さんこんばんは。こそが彼は特別な訓練を受けてます。真似をしないようにお願いします。いや違うです金子さん、こういう時は、ね、しっかり挨拶しなきゃいけないんですよ。あ、そうです。胸に入ってるペンでねメモしといてくださいよ。いやペンって言って私ペン持ってないです。ペン入ってんじゃないの。あなた、え、あこれ、うん、あこれペンじゃなくてね、うん、温度計なんだ。いや、ペンじゃないんかい。ペンじゃないんかい。日本かインドシナかいつーだ。僕ねすごくね野球が好きなんですよ。あ野球ね、いやこれ野球じゃなくて呼吸だろ。立ってね。何をやってんだよ。俺野球の話がしたいんだ。呼吸。あごめん。どうした。頭。ごめん。強かった。ごめんなさい。ごめんなさい。頭。頭。頭が歯医者になっちゃう。何やってんだよ。ピョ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 じゃねえ。あでもね東京ドームで見るね、うん、場外ホームランあれめちゃくちゃ盛り上がります。起きねえよ。え東京ドームで場外ホームラン起きません。なぜならドームだからね。あらこれはドームすみません。たった今コンビ解散決定いたしました。骨盤パカーン。何やってんの。なんで骨盤開いちゃってんの。深夜に骨盤開くんじゃねえよ。入って
こういう野球の話にお前全然野球知らねえだろお前。野球知ってるか知らないか。じゃあこっちが知ってるとしましょう。こっちが知らないとしましょう。知ってるかどうか聞いてんだよ。知ってる知ってる知ってる。ピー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 ブリッコ。どっちなんだよ。これはごめんなサイコロ転がしたら。デスムが5。どうも。おーい。ありがとうございます。ということでガールズの皆さん、じゃあ暫定順位を決めてください。はい、よろしくお願いします。なんかそう子供、お子さんとかに受けそうなネタだなと思いました。ああ、そうですかね。はい、じゃあ、はい、はい、ガールズの皆さん暫定順位をどうぞ。じゃじゃーん。あ、おお、ザトップ。すごいじゃん。あの、バブ。勢いが素晴らしい。あら、ありがとうございます。あら、嬉しいですね。見やすい色でした。見やすい色。見やすい色でよかった。はい、ということで皆さん来週もお楽しみに。第79回マヨバガールズバトル開幕。生き残りをかけた現役アイドルたちのリアルサバイバル、参戦するのはこいつらだ。クソ真面目な不健康シンガー鬼塚真希、最近一人はいるタイプルナッチ星、新生タカガール大高蘭、真面目で真面目矢野春日、ガーマルチョバニ遠藤アリス、桃から生まれてきました河津桃子、昭和の母ちゃん綾瀬はの、歌って踊れる魚介類塩川ホタテ、勝利を手にするのは一体誰だ。詳細はマヨバカもしくはマシュマロホームページをチェック。次回いよいよ結果発表。今週のマヨバカ貢献度ランキング1位はこの方です。河津桃子、あなたは今週のマヨバカでマヨバカ演技力女王決定戦によって大きく貢献いたしました。ここに感謝状を贈呈いたします。令和元年10月7日真夜中のおばかさぎ原口あきまさ、どうぞ。ありがとうございます。はい、ありがとうございま す、ね、あの泣く演技が素晴らしい。おばあちゃん子やったらな、おばあちゃんに感謝やな。本当に感謝です。もう、今すぐ店に行きたいです、この表彰状をな。綺麗でしたよ、涙。あの涙は綺麗でしたね。うん、他は本当に笑かせに来てました、ね、本当ですよね、真面目にやってほしいですね。一人だけ参加してましたね。頑張りました。はい、おめでとうございます。ありがとうございます。来週のマヨバカはマヨバカ演技力女王決定戦、イエーイ、イエーイと見せかけてマヨバガールズドッキリ企画、イエーイ。有名演出家を相手に怒りの演技を披露のはずが、演出家がブチギレて大変なことになったんですよね。そうなんですよ。もう本当にもうなんか空気が最初からちょっとピリピリしてて、はい、あ、ちょっと怖いなって思ってたら、なんかもう怒り出したんで、これはやってしまうと思って本当にビビったんですけど、騙されました。もうみんなの、もうあの本当騙されてる姿だったり、あとはこう仕掛けてる側も白紙の演技で頑張っているので、ちょっとぜひ皆さんご覧ください。はい、来週も見てね見てね。